実践って、お、文ちゃんだ。す、塩、クエン酸、重曹。どうし、おい、図書館に来たけど、どうし、さて、何を読もうかな。雑誌ってこんな世界になったのに誰が発行してるんだ？って軍か！軍が雑誌作ってるのか！しかもペット特集って、どうやったらこのご時世に犬とか猫飼えるんだよ。だが写真が可愛い。生殺しだ。だけど、不思議だ。この雑誌を読んでるだけで、ペットを飼ってる気分に浸れる。そういう効果があるのか。めちゃくちゃ癒された。え？ドラガット書館に？うん。懐かしいね、ビャッコ。あなたが小さい時の写真だよ。ペット特集を見てる。あの猫って虎の子供だったんだ。美少女と虎が並んで雑誌を読む。シュールだけど和む光景だな。ふう、勉強になったな。さてと、帰ろう。実践、お、文ちゃんだ。す、塩、クエン酸、重曹。みんな、聞いてくれ。ああ、困ったもんだね。わ、討伐任務を受け、
わずかな証拠も見落としません。お、30G の部隊長さん、何かお困りで？ああ、緊急事態が発生したのか。食べている途中のゴミが放置されっぱなしだ。片付けるのを手伝ってくれたら、お前の困りごとにも手を貸す。どうだ？だったらやる。手分けして拾おう。カフェテリアの方を頼む。了解であります。ゴミゲット、ゴミゲットだぜ。聞いてくださる？ゴミゲットだぜ。そろそろも、綺麗になったな。助かった。代わりにお前の困りごとを聞こう。何だって解決してみせるぞ。うまくセラフが扱えず訓練で苦労していたりしないか？いえ、そういうわけでは。なら仲間とうまくいっていないとか？そういうわけでもなく。何か人に言えないデリケートな困りごとか？そんな相談にまで乗ってもらえるの？もちろんだ。何でも来いだ。自分の性癖が信じられないと言ったら？そんなことで動揺するな、白川結菜。私ならどのような悩みでさえ聞いてあげられるし、手助けもできる。それだけ必死にここまで学んできたはずだ。ほう、それはもしかして同性が好きであるとかそういうことなのかな？うん、やはりか。でもそれは個性であるから特別なことではない。好きなものは人それぞれだ。だから自分一人が違うと思い悩まずにいてほしい。他人が興味のないもの、あるいは意味嫌うものですら愛おしい情を抱く。それが人間だ。だからどのように特殊な愛であったとしても異常なことではない。自信を持て。自信を持って愛を伝えてもいい？待て、それは早計だ。異常ではないが、時に強い個性は誤解される。やっぱりおかしいんだ私は。違う、そんなことはない。私は肯定する、その愛を。だから私だけに話してほしいのだ。そんなこと言われたらさ、あんたを好きになっちまうよ。いい？それは、うろたえるな、白川結菜。いい。やった。末永くよろしくお願いします。付き合ってはいない。どん底に突き落とされた。未来のことは私にもわからないからな。だからとりあえず友達からだ。いいな、かやもり。ルカって言うんだ。ルカって呼んで。わかった。いいな、ルカ。はい、結菜先輩。結菜先輩を誘ってお風呂に行こうかな。あの、一緒にお風呂行きませんか？ルカか。今日は助かったぞ。風呂でもう少し話をしようか。はい、結菜先輩。その、結菜先輩って呼び方はなんだ？だって先輩でしょ。そうだが、そんな呼ばれ方をするやつなんてこの基地にはいない。学校ではないのだからな。やだ、結菜先輩って呼びたい。別にやめろとは言っていない。
ただかつていなかったと言いたかっただけだ。だったら呼んでいいんだ。もちろんそんなもの自由だ。どうとでも呼べ。底知れぬ寛容さだ。しかも脱いでも。すごい。バカ、それは言ってはいけないことだ。